私の名前は藤田恵理子、36歳。夫の塚さん、中学1年生になる娘、マナと家族3人で暮らしている。ママ、行ってきます。行ってきます。今日は残業がないから早めに帰るよ。わかったわ。行ってらっしゃい。今はこうして結婚して平和に日常を過ごしているが、私には誰にも言えない過去がある。決して誰にも知られてはいけない。黒い過去だ。時は遡ること、今から十数年前。携帯がまだガラケーの時代。うわぁ、やっぱり東京ってすごいな。大学進学のため田舎から上京してきた私は、大学で勉強を頑張りつつ都会暮らしを満喫していた。しかし次第に慣れてきた都会暮らしで悪い染まり方をしてしまった私は、大学でできた友達と勉強をおろそかにして遊び回っていた。ふぅ、やっぱりお客さんの相手は疲れるけど時給高いしやめられないわ。親に内緒でラウンジのバイトをして、そのお給料も遊びやブランド物のバッグやアクセにつぎ込んでいた。本当にここの店の雰囲気はいいね。みんなニコニコして楽しそうで、仕事の疲れが吹っ飛ぶよ。ありがとうございます。私もこの店でこうして働いてると楽しいです。そんな中、私は一人の男性の常連客と話す機会があった。特に君はいいね。君と話していると癒されるよ。名前なんていうの？エリです。エリちゃんか。僕は北原裕二。はい、一応これ名刺ね。会社の社長さんですか？すごいですね。いや、まあそれほどのことはあるよ。謙遜はしないんですね。そんな常連客、北原さんとよく話すようになり、次第に親交を深めていった。そして、エリちゃん、僕と付き合ってくれないかな。君のことが好きになってしまったみたいなんだ。北原さん。でも僕みたいなおじさんは嫌だよね。ごめん、忘れて。いえ、あの、私も好きです。こんな私でよかったらお願いします。え、本当にいいの？やった、嬉しいな。彼に告白されてお付き合いをすることになった。彼とは10歳以上年が離れてるけど、年上だからこその落ち着いた態度や一緒にいて安心感があるところなどが大好きで、年の差なんて気にしていなかった。バツイチだとも聞いていたけど、そんなことも私にとってはどうでもいいことだった。今思えば、年上の人に言い寄られ、愛の言葉をささやかれ、周りの同年代の女の子より大人びた気でいた自分に酔っていたのだと思う。それから彼とのお付き合いがスタートした。うわぁ、この宝石見たことない。なんだろう。これはアレキサンドライトだよ。産出量が限られてるから、希少価値の高い宝石なんだ。でもすごく綺麗でしょ？へぇ、だからこんなに高価な値段がついてるんだ。初めて知った。確かにすごく綺麗。彼は物知りで、普段の会話でも聞いていて勉強になることもあったぐらいだった。話し方も振る舞いも大人。そんな彼のことをますます好きになっていった。そして経営者の彼とのデートで財布を開くこともなくなった私は、同年代の女の子よりきらびやかで何十倍も優遇されている環境にいると優越感にも浸っていた。しかしそれは束の間の幸せだった。彼とお付き合いしていて5ヶ月が経ったある日、エリコ、君に折り入ってお願いしたいことがあるんだ。どうしたんですか？そんな改まって。あのね、ちょっとお金を預かってほしいんだ。お金？何かあったんですか？ちょっと仕事でいろいろあってね。君の銀行口座を貸してほしいんだけど、いいかな？まあ使ってない銀行口座があるんで、それでいいなら。よかった、ありがとう。じゃあ申し訳ないけど、番号教えてくれる？振り込むからさ。彼に言われるまま口座の番号を教えると、翌日には300万円振り込まれていた。あまりの大金に再度預からなきゃいけない理由を聞いても、仕事のために必要なお金だとしか言われず、それ以上追求もできないでいた。よくわからないまま、その口座には触らず、預かっていたらまた300万、600万、私の口座には最終的に4500万のお金が入金されていた。ちょっとさすがにやばいよね。金額が金額なので、再度彼に理由を尋ねようとするも連絡が取れず。仕事の状況が落ち着いたら連絡するから、ちょっと待っててね。ごめんね。とだけ返信が来て音信不通。それから1週間連絡が取れずにいた。そして1週間後、彼と久しぶりに会った。あの、ユージさん、あのお金いつまで預かっていたらいいですか？ああ、心配かけてごめんね。もう少ししたら僕の口座に移すから待っててね。あれ、一体何のお金なんでしょうか？エリちゃん、大丈夫。大丈夫だからね。
結局理由は話してくれなかった。でもじわじわと自分が今危ないことをしているんじゃないかと感じ始めていた私は、いけないことだと分かっていながら彼のいない間に携帯を見てしまった。嘘、こんなことって私不倫してたの？そして分かったこと、バツイチと聞いていたのに彼は奥さんと離婚していないことが発覚した。しかも私よりも大きな子供が2人いることも分かった。もしかして私が預かっているお金ってマネーロンダリングってやつ？そして彼から預かっているお金もやはり危ないお金だと気づいた。自分が異様な環境、そして異常な立場に置かれていることに気がついた私は激しく動揺した。そしてだんだんと嘘をつかれ利用されたことが悔しくてたまらなくなった。私は思わず彼の携帯から抜いた彼の奥様に連絡をした。もしもし？もしもし？どちら様ですか？あの、北原裕二さんの奥様ですか？私、エリと申します。旦那様のことについてお話ししたいことがあります。それから彼の奥様と会う約束を取り付け、後日会うことになった。はじめまして、妻のさくらです。あなたがエリさん？はい。とりあえず、きちんとお話ししましょうか。ねえ、兄さん。おう。待ち合わせ場所にやってきた彼の奥様と、その奥様のお兄さんらしき人、矢のつく職業、まさにそっちの人たちだった。このお兄さんらしき人というのがいわゆるインテリヤクザみたいな人、身なりがきちんとしているのに迫力がありまくり、奥様も美人で上品、冷静だけど明らかに堅気じゃない。騙されたことの腹いせに暴露してやろうって安易に考えていたはずが、そんな矢の人だったとは思わず、殺されるとただただ怖くて震えていた。ごめんなさい、彼が松市って聞いてて、奥様とは離婚してるって思い込んでいたんです。本当にごめんなさい、知らなかったんです。恐怖に耐えられなくなった私は席を切ったように号泣し、泣きながら奥様に謝罪をした。そして彼とやり取りをしたメールの履歴も見せて、お金を預かっていることなどを全て正直に話した。話は分かりました。こちら記録を取らせてもらってもいいかしら？はい。お嬢さん、本当にすまなかったな。また弁護士から連絡させるから、今日はこのまま帰ってくれるか？それとあいつから連絡があったらそのまま消さずに残しておいてな。はい、わかりました。わけもわからないままぐしゃぐしゃの泣き顔で私は帰宅した。家に帰ってもとんでもないことになってしまったと恐怖に震え、その日は眠れなかった。そして翌々日、弁護士から連絡が来て、返金の手順を整え、約束ごとの書類も用意されていたのでサイン。なぜか彼夫婦の話し合いが済むまで身を隠しているように言われ、私は指定された高級ホテルで生活することになった。何やってるんだろう私。幸いこの時は夏休み期間で学校もなかった。遊ぶにも外出するな、知り合いに会うなと指示もあったので、特にすることもなく、プールで泳いだり、本を読んだりして過ごしていた。そんな生活が2週間続いた。2週間目、奥様と食事をした。知らなかったとはいえ、本当に申し訳ありませんでした。改めて謝罪いたします。あなたが謝ることではありません。悪いのはこちらですから。うちの主人がこんな若いお嬢さんを騙すような真似をして、本当に申し訳ございませんでした。これは慰謝料として受け取ってください。奥様から丁寧に謝罪された後、封筒に入った300万円を渡された。いえ、これは受け取れません。疑うこともせず軽率な行動をした自分にも責任があると理解していますので。いいえ、あなたは被害者です。これを受け取る権利があります。それにあなたが連絡をくれなかったら、あの男に逃げられるところでしたし、あなたがまともな女性でよかった。本当に助かりました。そう奥様に説得され、結局そのままいただいた。奥様は最後まで冷静で、そして丁寧な対応をしてくれた。彼と付き合ってからここまで約半年間の出来事だった。そして強制的に元となった彼からは連絡はなかった。しばらくしたら彼の会社は潰れていたし、その後の消息も聞いていない。結局元彼と奥様が離婚したのか、あの大金がどうなったのか、元彼がその後どうなったのかは知ることはなかったし、知るのも怖かった。その後私はもらった慰謝料で引っ越しをした。ラウンジもやめ、派手な遊びもやめ、自分の今までの行いを改めることにした。
ありがとうございました。またお越しください。居酒屋でバイトしつつ、大学では真面目に講義を受け、つつましく生活した。正直、あの派手な生活から普通の暮らしに戻すことは、たやすいことではなかったけど、もう二度とあんな思いをしたくないという気持ちでただただ頑張った。男性恐怖症になった私は、しばらく誰かと付き合うこともできなかった。親から連絡が来るたび、両親が痛み、罪悪感を感じていた。そして、奥様にチクった私は、元彼から報復されるのではとしばらくは怯えながら暮らしていたりもした。しかしこれは、今までの自分の行いの罰だと思って、黙って受け入れていた。それから無事大学を卒業して、社会人になった私は真面目に働いた。その中で現在の旦那と出会い、お付き合いをして結婚した。子供にも恵まれ、現在はこうした幸せな生活を送らせてもらっている。ねえ、聞いてよ。うちの娘がね、15も年が離れた男と付き合ってるって言ってるのよ。相手は独身だって言ってるらしいけど、どうなのかしら。休憩中の雑談の中、パート仲間の人が愚痴交じりにそんな話をしてきた。年の差カップルがいるのは聞くけど、自分の娘となるとやっぱり頭抱えるわよね。どうしたらいいのかしら。周りの人は今時珍しくない、相手に会ってみたらと寛容な雰囲気だった。やめておいた方がいいですよ、いいことないですし。静かに話を聞いていた私は、そんな言葉が不意に出た。そんな私のはっきりとした言葉に、その場にいた人が一斉にこっちを見た。あ、いえ、年の差恋愛はありえないことではないですけど、相手の身元がはっきりとしないうちは疑いを持って気をつけて見ておいた方がいいと思います。世の中、既婚でも独身だとか大嘘つく男はいますから。そうよね、ちょっと様子見て怪しいようなら更新所入れようかしら。藤田さん、ありがとうね。後日、更新所の結果で娘さんの相手が妻子持ちだったことが分かったそうで、その人からは、娘が変な男に引っかからなくてよかった、あなたのアドバイスのおかげだとえらくお礼を言われた。もう違うよお父さん、これはこっち。ん？こっちか。そうそう、上手じゃないお父さん。じゃあ次はこれね。そうか、じゃあこれこうか。夕食後、ゲームをしている夫と娘の姿を静かに見守っていた。ん？どうした？どうしたのママ？ううん、幸せだなって思っただけよ。十数年前、田舎から上京して楽しい時を過ごしていたのは、いい思い出ではある。しかしあの時、ああいう修羅場を体験して今は良かったと思える。きっとあのまま成長していたら、私はきっといい大人にはなれなかっただろうから。あの時の出来事は墓場まで持っていく話。そして今はこの平和な生活に家族がいることの幸せをかみしめて生きていくつもりだ。ご視聴ありがとうございました。